このようやく会えたな。人間ごときがよ。どういう意味だ。およそ人間とは思えないけ。お前もすぐにこの剣のついにここまで来た。私は闇を滅ぼす。我が命に従いその姿を現せ。レディン様のご意志に従い、我が命に従いその姿を現せ。私こそ誰であろうと邪魔はさせん。道を開けなさい。
感じま。かったな。はい、ボーゼル様。邪悪なるまん。レディ様、
敵の目障りだ。ボーゼル様には天空を巡る星々